ベスティこんにちは、花だよ。最近 TikTok で Fifth Harmony の All in My Head っていう曲がバイラルになってて、なんかこういうフレークみたいなのが流行ってて、今頭の中でそれしか流れてないです。はい。マジで Fifth Harmony 大好き。Fifth Harmony 知ってるみんな。今ちょっと休止だよね。休止してるんだけど、私が Fifth Harmony で好きな曲はThe Life と Don't Wanna Dance Alone と I Lied この3曲聴いてみてね。っていうのもFifth Harmony はね、今頭の中に流れてるって言ったじゃん。 TikTok で流行ってるのね。 TikTok を最近めっちゃ見ててって言っても普通に好きで見てるっていうかなんていうんだ、なんかもう見ちゃう。朝起きたら見ちゃうの最近。結構重症で、前までは結構 SNS とうまい付き合い方をできていたと思ってて、自分でも TikTok を死ぬほど見てるっていうか、なんか1週間に1時間とかたまに見るぐらい、友達から動画送られてきたら見るとか、そのぐらいのレベルだったんだけど、最近本当にひどくてひどいの。それで TikTok もめっちゃ見ちゃうし、あとこれは言い訳なんだけど、今テイラーがエラーズツアーをしてるって話はもう何回もこのポッドキャストとか YouTube でしてきたと思うんだけど、今してて、で公演が行われるたびにいろいろ動画が出てきたりするじゃん。そうだからテイラーの情報も TikTok とか Twitter とか見てたらすぐ流れてくるのね。だから情報収集、テイラーの情報見たいからとか、そういう理由もあるし、っていうので結構最近 TikTok 熱、TikTok 見る時間、TikTok に対するエネルギーは別にないけど見すぎちゃうのね。ていうかインスタも見ちゃう。インスタ、X、TikTok、この3個絶対みんなやってると思う。やってるっしょ。私もやってんのよ。それで思ったのが、昔は例えば私の時代だと 3DS がすごく流行ってて、妖怪ウォッチとか友達コレクションとか動物の森とかめっちゃやってたの。私なんかこの前さ、友達に聞いたら私やってないんだけどみたいな、3D 持ってなかったとか言ってて、私と同じ時代に生まれたって思ったぐらい、もう私の周りは全員 3DS を持ってて、これですね。もう私今聞いてる子で知らないみたいな人いたら本当に震えるんだけどいないよね、さすがに。持ってない。でもあれか、スイッチとかあったか。私の時代は 3DS がすごい流行ったのね。で、あと私ってか 3DS の前だったらたまごっちとかちっちゃいやつ、こんくらいのやつを朝からピコピコやったりしてて、なんか最近さ、また新しくたまごっち発売されたみたいなんだけど、これはわかんない、よく詳しくないけど、そういうのもあって、昔はさ 3DS とかたまごっちとかは、たまごっちは別だよ。たまごっちはもっと究極にもうそれだけって感じだけど、 3DS とかもさ、昔はカセット、ちっちゃいカセットがあって、それを 3DS の中に入れてそのゲームをするみたいな、そのゲームを飽きたら違うやつ変えてやるみたいな感じだったの。結構超単純で、そうカセットも1個3000円とかした気がするんだけど、高っ。今考えたらめっちゃ高いよね。そんな感じで結構その一つ一つのゲームに集中できる感じだったと思う、昔はね。あとその時はちっちゃい頃とかは私はスマホ持ってなかったからテレビを見てたの。昔すっごいテレビ見てて、今は本当にテレビ見なくなった。朝のニュースくらいしか見ないから。テレビのそもそもスマホにさ、テレビを見れるアプリが入ってるじゃん。 TVer とか、あとアベマとかもほぼテレビみたいな感じだし、アベマあんま見ないけどね。あとは普通にドラマとか見たかったら Netflix とか配信サービスをパソコンとかテレビとかで気軽に見れるから、テレビは最近あんま見ないんだけど、昔は結構見てたなっていうのがあって、テレビとか 3DS とかゲームとか
そういうのに共通するものとしてさ、選択肢が少ないっていうのがあると思ったの。わかる？なんかね、選択肢少ない。テレビとかだったらそのチャンネルとかさ、123456789101112個12チャンネルしかないじゃん、日本は。海外はわからないけどね。地上波だったら12チャンネルしかないから、まあ12チャンネルしかないし、しかも例えばバラエティの番組とかニュースのチャンネル、バラエティのチャンネルとか結構分かれてるじゃん。だからもう4個くらいしかないじゃん。日テレ、フジテレビ、 TBS、 テレビ朝日とか、そのくらい分かんないけど、選択肢が少なかったと思うの。だから結構集中できたし、なんかテレビとかも覚えてるしね、昔のテレビ。この番組面白かったなとか。そうだけど今は TikTok をはじめとする SNS 媒体、Instagram とか X とかもそうだけど、なんか常に新しいの。こうピッてやったらさ、更新みたいなのやったらさ、すぐ出てくるじゃん、新しいやつ。だから飽きないし、ずっと新しいし、なんかもうずっと新しいし、脳がドーパミンで脳が興奮するみたいな、なんかそういう言葉あったんだよね。そう、脳が興奮してるっていうことが SNS を見てると、そういうのがあるからやっぱ飽きないし、ずっと見ちゃう。新しいんだもんだって。 TikTok とかやばい。だってもうピッてやったらさ、10個くらい私に出てくる。てかもうずっと出てくる。しかも1個の動画も1分以内じゃん。少ないじゃん。少ない時間でどんどん新しいものを続ける、サイクルしてるっていうのを何時間もやってたらさ、もうずっと脳が興奮しっぱなしで、結構なんかバグるって言ったらおかしいのかもしれないけど、錯覚を起こすっていうか、もうそういう体になっちゃう、そういう脳になっちゃう、飽き性になっちゃうと思ったの。 X もさ、ピッてやったら出てくるじゃん。しかも最近だとさ、もうフォローしてない人の情報も流れてくるじゃん。だからもう何でもいいじゃんみたいな、もう何のアプリか分かんないくらい結構進化してる気がして、選択肢が多すぎるって思った。悪いこと、マイナス点として私がすごく思ってるのが、損得を考えちゃうなって。そう、損得を考えてしまうっていう結論っていうか、そういう風に感じた。そう、その理由として、この前なんか私ちょっとやばいかもって思ったことがあって、それがネットフリックスでドラマをまずお昼の時間があって、その時になんかドラマを1個見ようと思って、その時にハマってるドラマがなかったから、ドラマ1話見ようかなと思いながら食べながら調べてたのね。そしたらもう全然決まんなくて、なんか1話てか、まずそもそもそのドラマを始める前にどんな話なんだろうみたいな感じでレビューとか結構見てたので、なんか星 3.5 ってちょっと微妙じゃない？怪しいじゃん、ちょっとだからちょっとやめとこうみたいなとか、星5なんだけどレビューがなんか数人しかいないみたいな、ちょっとやめようみたいな感じでちょっとやめたりしてたので、やっと1個決まったんだけど、その話を見た後になんかちょっとつまんないなみたいな思って15分くらいでやめたのね。そうてかこれも結構私よくあるの。なんかネットフリックスあるあるだと思うんだけど、ちょっと見てやめるみたいな。でなんか視聴中が死ぬほどあるみたいなこれめっちゃあって、でそういうのがあったので、気づいたらご飯を食べ終わってたの。どうも映画見てないの。もうなんかスクロールしてたら終わっちゃって、やっぱ無駄にしちゃったみたいな。でなんか私全然一人で映画も選べないんだと思って、すごいショック受けて。別にさ、映画とかでもさ、正解なんてないじゃん。自分で見なきゃわかんないじゃん。だから見ればいいのに、なんかその時間無駄にしたくないって思うとか、面白いものを見たいとか、そういうなんかいろんな欲とか損とか考える頭ができちゃって、結局損してるみたいな、そういうのがあったの。しかもなんて言うんだろう、その TikTok とかに慣れすぎて、常にさ新しいものがどんどんサイクルされていくシステムをずっと見てきたからさ、1話のさ15分でさ、
その作品の面白さなんてわからないじゃない。だけど私はちょっと無理だった。その時シャットダウンしちゃったの。だからちょっと私やばいかもと思って、みんなもこういうのあるんじゃないかなと思ってちょっと話してみた。それでもこの話には続きがあって、その後最近友達と一緒にていうか友達に誘われて韓国の映画を見に行ったのね。韓国の映画を見に行ったの。その映画の広告は見たことあったんだけど、ちょっとだけね見たことあったんだけど、全然内容もよく知らないし、韓国の面白そうな映画っていうことぐらいしか知らなくって、友達がそれ面白そうだから一緒に見に行こうよって言ってくれたから一緒に行ったの。友達とのイベントって感じで行ったから、事前情報も見てないしレビューもあんまり見ずに行ったのね。そしたらめっちゃ面白かったの、その映画。その映画の名前はフクロウっていう映画なんだけど、調べてみたら韓国の映画でなんかで1位取ったみたいな、結構有名なやつなんだよね。それを見に行って、マジでそれ面白い。ちょっと待って、一回それマジで面白いから見てほしくてサスペンスの映画なんだけど、ちょっと待って、レビューあらすじ調べていい？ごめんね。はい、あらすじ出てきました。宮廷で働くことになった秘密を抱えた盲目のハリ氏。彼は王の子の死を目撃し追われる身になってしまう。やがて彼は暗闇の中で事件の謎を追っていくっていう、そういうストーリー。これは2020そんな前なの？ 2022 年の11月23日に韓国で公開されたやつ。今2024年だからさ、めっちゃ1年後ぐらいに公開されてるね。それはよくて、これはめっちゃ面白かったからマジで見てほしいです。ジェットコースター乗ってるみたい。ずっと急展開ガガガガみたいな感じでめっちゃ面白いからおすすめです。はい、っていうのを置いておいて、それを見たの。そしたらもう本当に面白くてびっくりしちゃって。映画館ってすっごい久しぶりに行ったんだけど、私さ、悪い癖なんだけど、ネットフリックスとか見てる時もそうだけど、ドラマ見ながら結構スマホとかいじっちゃうタイプなのね。例えばドラマ見ながらそのドラマのレビュー見たりとか、普通にインスタとか見ちゃったりとか、ショッピングしながら映画とかドラマとか見たりしてもそんなに集中できてないみたいな、よくわからない時間を結構作ってたんだけど、映画館ってさ、もう暗闇で耳と目と頭と全ての五感を映画に集中、もう一点集中みたいな感じじゃん。でスマホも見れないし、ご飯をちょっと食べるかもしれないけど、映画館ってサウンドもさ、こっちから来たりこっちから来たりみたいな感じで、うおすごいとか思って、めっちゃ感覚が刺激されたっていうか、その一個のことに集中っていうのを最近あんまりしなかった。映画館で映画を見るのと家で映画見るの全然違うなって思った。わかる？集中力が違う。でもその集中もあって、初めならその映画をまず時代劇みたいな感じで、今の時代の話じゃなくて、前の昔の話なの、歴史の話なのね。だから私そういう時代劇系とかあんまり見ないから、レビュー見た段階で多分やめてたと思うのだけどその時はそのレビューとかも見ずに友達に誘われて行ったのもあって、しっかり見ることができたし、時代劇なんて本当にもう 2,3 個ぐらいしか見たことなかったけど、すごい興味持ってたし、これからこういうやつ見ようかなっていう風に思った。だからレビュー見なくてよかったなって思うし、映画館で見たことによって一個のことに集中するっていうことの大切さに気づきました。私最近全然できてなかったんだよね。多分でもさ、家だとやっぱ無理じゃない？ちょっと難しくない？ネットフリックス面白くないと思ったらやめれるわけじゃん。だから多分意識しないとこれ難しいなって思ったからちょっと話してみた。そうこの前さ、めっちゃ面白い本読んだって言ったじゃん。店員さんのおすすめコーナーみたいなところに置いてあった本なの。それを適当にバーンって持ってレビューとかも読まないで作家さんも知らずにピッて読んだんだけど、めっちゃ面白くて、本とか本当にもう一番情報が少ない、視覚のみじゃん。だからもう本当に一点集中って感じで全神経本に集中させれるからすごくリフレッシュになったし、情報過多ですごい疲れてたの最近。いろいろ例えばさ、インスタグラムを開いて何か例えばショップの名前を調べようと
思ってインスタグラムを開いたのに、ホーム画面にテイラーの新しいアルバムのジャケットが出てくるとするじゃん。そしたらもう調べようとしてたことなんてどうでもよくなっちゃって、 Google に行ってテイラーのアルバムの名前を調べたりするじゃん。で調べてたらその単語の名前が分からなくて、また Google で調べて、そしたらなんか可愛い服のブランドが出てきて、このブランド可愛いみたいな感じで、みたいなことがすごくあるの。私脱線、初めはそれやろうとしたのに、なんかどんどんって脱線してて、もうなんかよくわからない、使い方もねちょっと難しいんですよ。 SNS ってやっぱ意識しないと難しい使い方、変な使い方しちゃうと思う。だからね、みんなもちょっと一点集中やってみてほしいなと思った。映画とかもう全て置いて、もうそれだけ見るみたいな。そしたら結構ね、感じ方も全然違うと思う。私は違った。映画館行ってよかったなって思った。だからそもそも、これ全体を通して言いたいのは、なんか忖度を考えて行動してたら逆に損するなっていうふうに思った。結論になってるか分かんないけどね、私はこういう学びを得ました。これで忖度考える、なんかさ、人と付き合うにおいても何するにおいても忖度ばかり考えてたら多分損しちゃうと思うんだよね。例えばさ、人付き合いに関して言ったら、媚び売ってみる、媚び売るはちょっと違うかもしれないけど、自分の損得を考えてしまうのは人間誰しも少しはある。てかもうそうなっちゃうとは思うんだけど、考えすぎて自分が得することだけやってたら友達もいなくなると思うしさ、あと選択肢が多いと逆に自ら選択肢を潰すっていうか、映画の話で言ったら時代劇ってだけど私はもう無理ってなってたんだけど、いざその情報を無視して見てみたら面白かったっていうのがあって、潰す必要のない選択肢を自ら潰すことってめちゃくちゃもったいないなと思って。映画とか本とかドラマとか結構人生変わったりするじゃん。考え方がめちゃくちゃアップデートしたりとか、新たな興味につながったりとか、映画にも限らずだけどね、私の場合は映画だったっていうんだけど、これお金稼げないしなとか、やりたいけどお金稼げないしとか、なんか挑戦してみたいけどちょっと友達がなんとかだよとか、やってみたい気持ちを優先するべきだなって思う。自分のやりたいって思う気持ちを何か理由をつけて潰すのはすごくもったいないと思うし、やりたいって気持ちってめちゃくちゃ特別だと思うの。なんか出ない、そもそも、その気持ちが出るってことはもうやるべきだと思う。それでもしこれ違うなって思ったら、それはそうだし、そこから新たな学びがあると思うし、なんか選択肢したらさ、もうそのことについてさ触れられないというか進めないけど、選択肢を潰さずちょっと挑戦してみたらまた新たな選択肢が生まれると思う。その可能性が潰れたとしてもね。だから皆さん選択肢は潰さずに興味持ったものをやった方がいいと思うし、レビューは見るの良くないと思うし、いろいろ思いました。私は最近忖度を考えないのが大事かな。私の中で一番は自分の可能性を自分で潰すのめっちゃもったいないから、挑戦するのがいい悪いとかそういう話じゃないんだけど、してみたらしてみたで可能性は広がるかなっていうふうに私は思います。はい。強要してるわけじゃないからね、別にやんなくてもいいと思う。やりたい人はやったらどうでしょうかっていう話ね。でもレストランぐらいは見るかもしれない。レストラン違くないなんかさ、わかる？なんか違う、私の中で違うんだよね。ご飯は普通に美味しいもの食べたいって思っちゃう。別にそのまずい味を経験する必要ないかもしれない。なんかレストランちょっと違うけど、だからそういう感じ。終わりだから今度映画見るときはちょっとレビュー見ずに、もうなんかポンって出てきたやつ見ようかなって思ってる。昔は全然選択肢なかったから悲しいとか思ったけど、それもそれでよかったなって。選択肢ない方が自分の好きなもの選べる気がする。そう言いたかったの忘れてた。食べ放題とかで言うと例を出すと、焼肉屋さんがあるとしますね。
私は牛タンがすごい好きなんだけど、牛タンを食べに来ました。だけど牛タンとカルビと鶏肉の3点セットの方が安いですって言われて、なんかそういうさ3点盛りとかあったらさ、なんかこっちの方が得っぽく感じるじゃん。でこっち選ぶけど、結局なんかお腹いっぱいになって牛タンあんま食べれなかったみたいな。本当は牛タンでお腹満たしたかったのにみたいな。食べ放題とか結構損得だと得っぽく見えるけど、実は単体で買った方が安いみたいな、そういうのない？私それめっちゃ最近思って、確かにそうだなと思って。購入する時とか結構損得的に考えると得っぽいものが結構いっぱいあると思うの。自分の目的よりも本当はそれだけ買えばいいのに、単品で買えば安いのに、なんかセットで買っちゃったみたいな。そう、それも結構私なんか間違えたって思うこと結構多かったから、それもそうかもしれない。損得を考えて動くと逆に損するから、みんな自分の気持ちに従って動こうって話。自分の選択肢を自分で潰さないようにしよう。でも今日 TikTok やっぱ見ちゃった。フィフスハーモニーとか見ちゃいました。みんな見るよね、やっぱ。じゃあ私の動画見終わったらぐらいでちょっと頑張ろう。私昨日さ、午前中ずっと寝てたんだけど、午後は結構やりましたよ。アクティブに活動した。お昼に気づいて、今日やべえなと思って。だから今聞いてる子で、これが午前中ならまだ午後時間ある、いけます。午後なら夜ご飯の後とか、結構時間ある。夜ご飯の子はもう今日早く寝て明日やるくらいかな。そんな感じで適度に頑張ってこう。みんな自分のペースがあると思うから、私のペースに合わせる必要は全然ないし、自分のペースで、ちょっと私の考えも入れつつぐらいの感じでやってこう、それぞれ。そんな感じ。終わり。見て、今日めっちゃ久々にメイクしたの。今日は午後にお出かけに行くから、今11時12時今12時で、もう考えられなくない？昨日もさ、もうこの時間までベッドにいたの。だけど今日はもう10時くらいからメイクして、でなんか何話すかとか決めてセッティングしてとか、もう今日は結構いい気分です。午前中頑張れたから。だから午後もそういう感じでアクティブに活動したいと思います。終わり。じゃあ次の動画でお会いしましょう。バイバイ。しかも一人。今日のリップはこれ。見えないね。今日私が使ってるリップはベリペラのウォーターペアティント05レッドアップデートっていう色。これは全然落ちないし色がしっかりつくティントだから1本持ってていいと思う。これは1000円くらいだった。めっちゃ安いしおすすめ。これめっちゃさ ASMR になってない？わかる？なんかないかな？これだ。どうですか？私さ
ASMR のチャンネルっていうか絵をお描きするチャンネルを作りたいなと思ってたんだけど、 ASMR も一緒にやっ